ギリギリの、ここはギリギリダメ、ここはギリギリ OK みたいな話をしたいんですよ。現役の時にすごいなんか嫌なオタクとかいました？いたよなんか家に帰ったら家の目の前に立てたりとかしたこととか、まあ、あるんすか？怖って思ったもん。あった、あったあったあった。さあ、じゃあ次のトークテーマは、はい、まあ、さっきアイドルでこういうことはしない方がいいんじゃないかとか、うん、そういう話したんですけど、はい、これもう逆に、はい、オタクに対して、はい、こういうことは絶対にしちゃダメですよみたいな話を、まあ、ギリギリのラインを、うん、その元アイドル目線と、うん、そしてプロデューサーでオタクという目線もありますから、うん、まあ、オタク自身の存在がもうダメなことだよ。なんでだよ、それはいいんだよ。そんなことはないですよ。それはいいんだよ。僕はもう全員精神異常者だと思って。いや、そんなことはないですよ。え、じゃあ CD100 枚買う人正常だと思いますか？異常だと思いますけど。でも月にライブ5本以上行く人正常だと思いますか？いや、でもいいんじゃないですか。まあ、でもほら、ね、お金持ってるおじさんとかキャバクラで1本40万のお酒使いますから、それも異常です。異常、異常、異常ですよ。だから、まあ、そう考えれば正常ですから。正常の基準が難しい。それは人それぞれありますけどね。だから、なんか当然、なんかそのアイドルに対してストーカー行為とか、そんな当然ダメじゃないですか。それダメ。そういうなんかそういうしょうもない話じゃなくて、うん、ギリギリの、ここはギリギリダメ、ここはギリギリ OK みたいな話をしたいんですよ。あ、これ見てくださってるオタクの方々も参考になると思うんで、うん、どうですか小川さん的に、元アイドル的に。やっぱり私もやっぱされて困ったことは、うん、ついてこられるのは一番嫌でしたね。まあまあまあ、さすがにね。そう、私だってその人に向かってめっちゃ注意したことあったもん。それやめてくんないって言って、言ったことあった。言ったことあった。言いました。そういうのやめてほしいって。どこについてくるの？すごい迷惑だから。私が例えば舞台で、うん、1回目と2回目の間とかに休憩があるじゃないですか、はいはい、その時にちょっと楽屋出て、まあまあ、カフェにコーヒー買いに行ったりとか、そういう時もずっと待ってて、私がの後ついてきたりするんですよ。あ、出待ちの延長でね。そう、追っかけか。だから、そうだから、それとかに普通に言いました。そういうのすごくされるの迷惑ですって言って、うん、追っかけだけど、その休憩とかプライベートのところは勘弁してくれと。本公演が終わった後の出待ち OK でしょ。あ、そう、なんかそこだけで手紙渡してとか、それバイバイぐらいで、うん、そこで終えてくれるんだったら全然 OK なんですよ。とか、入ってくるときにやっぱなんかその見られたくない瞬間がある子もいると思うんですよ。まあ、まあ、ね、まだメイクもできてないし、うん、嫌な人もいるのかなと思うけど、私はなんか別にその空間だけ、その会場の前までの空間だったら別になんとも、なんか入る時もおはようございますとか、うん、それぐらいで全然嫌じゃないし、帰りもそこで見送ってくれるんだったら嫌じゃない、うん、ありがとうって終えれる。えなぎさんは出待ち入り待ちってしたことある？したことあるよ。あるんすね。あるあるある。まあまあ、出待ち入り待ちというか、周りがちょっと終わった後ちょっとじゃあ出るの待とうよとか。あ、でもね、それはもう当たり前にあります。入り待ちはあんまりしないかな。早く行かなきゃいけないし。なるほど。待つのだるい。シンプルにだるい。なるほど。僕だから、そのあんまりね、そうアイドルのなんていうんですか、もちろんその誰のファンとかでもないんですよ。今まで誰かのファン、熱狂的なファンになったこともないので。でも僕もその本当に素人目線で言うと、確かに入り待ちはしんどいけど出待ちは OK っていう感覚はありますよ。なんか一般的な感覚で。だってなんかやっぱ余韻に浸りたいじゃないですか、ファンの方も。ね、余韻でね。で、終わった後本当に一目ありがとうございましたとか、今日めちゃくちゃ良かったですって伝えたいし、でも入り待ちはちょっと意味わかんねえなっていう、キャバクラで言う同伴だなと思っちゃうんですよ。なるほど。なんか、ね、だからそこは難しいな。でもここがね、オタクの皆さんがどう思ってるかっていう。する人はしますもんね。する人はする。全然だからすると思うんですけど、ね、それが相手のストレスにならない程度でやればいいってことなのかな。じゃないんですかね。なんかそのやっぱりちょっとね、その度を超えてちょっと追いかけるとか、うん、ね、一緒の電車に一緒に乗るとか。それはもうストーカーですもんね。でもそういう人もいましたよ。いるか。一緒は乗ったから降りようとかしたもん私、うん、だってね、逆に乗っちゃってやべえ違う車両行かなきゃとかはあるよ。あ、気使ってオタク側が、やべえ、おーおーおー、ね、かわいいオタク優しい、ね、優しさ。だって嫌じゃん。それはね、お互い嫌じゃん。しかも自分もそんなつもりがないのにそう思われてるんですもんね。そうみたいな。 あの人ついてきたとか思われたくないですもんね。そうそうそう、喫茶店とかにたまたまいたら、おー店変えなきゃみたいなとか。あ、わー、やっぱあるよ。途中で出たりもしたいことあるよ。そういう配慮ができる人は素敵ですね。いいですよね。いいと思う。でも得てしてそういう追っかけてきたりする人ってそういう配慮できないから、まあ、できない。だから印象に残るし、あ、
ってそのいつもその迷惑かけない応援してくださる人っていうのは、うん、たまたま一緒になっちゃっても別に本当になんて言うんだろう分かる、うん、あたまたまなんだなっていうのは分かる、まあまあ、もうそれはねもう人そう、まあ、受け取り方もあるよそういうのを気にしない人とめっちゃ気にする人とその対策をちゃんとする人じゃライブハウスの近くでご飯は食べない人もいるし、うんうんまあね、もう一駅外して絶対そのライブハウスじゃイベント終わった後に周りの飲食店にはファンがたくさんいるわけであって、うん、やっぱそこに行っちゃうと勝ち合う可能性だってあるし、うん、みたいなのはやっぱすごくあるからやっぱ、はい、受け取る方も対策をしなきゃいけないんじゃないかなと思う。そうだね、まだお人の思いやりみたいなそういうところをちゃんと気にしてれば、うん、まあ別にそこには、うん、そんなにこう抵触することはないみたいなことっすよね、うん、あんまりにもちゃんと相手のことを考えてればそう自分がまずされたら嫌なことをしなければいいんじゃないかなっていうぐらい、うん、倫理的な話になりますね。それができる人ばっかじゃないかなオタクは、ね、結局人ですもんね。オタクは結局自分のことをもうねわーってなっちゃうから人のことまで考えれない人も多いよやっぱりねえ。わかんないけどでもやっぱ恐怖を感じる時ってあるんですよ、うん、その前そのもう全然昔ですよその現役時代の頃とかにもさなんか家に帰ったら家の目の前に立てたりとかしたこととか、まあ、あるんすか。怖って思ったもん。あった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 。それはすげえな。そういう時もあったし妹と住んでた時に、うん、妹に声かけてきたとか。あいると思ういると思う。そう、うん、今日なんかないなんか多分誠のファンの人が家の前にいて声かけてきたよとか、うん、妹にも近寄ったりとか。ストーカーの常套手段は家族から責める。うわいや怖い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 、うん、怖いよ。まず駅待ち、はいはい、出待ちからの駅待ち、最寄り駅をまず調べ上げて、で駅の改札待ち、はい、そこから家特定からの親みたいなところ、親兄弟で、もうこれホラーなんですけど、もうこれもう誰がとか言わないんですけど、親と仲良くなって行ったらオタクいたみたいなのを、うわを聞いたことあります。それはもうアウトですね。いやいやホラーですよ。ホラーですね。それはダメだよ。いやでもうちょっと軽い話で、うん、そのプレゼント、はい、昔との特典会握手会とかない時代でも、うん、プレゼントとかはあると思うんですよ、もらったこと、はい、それプレゼントは、うん、どこまでなら OK ですか。こういうプレゼントはダメとか、まあ、当然手作りの食べ物とかきついじゃないですか。いやきついね。そうだね、あれはね、手作りの食べ物は気持ちはありがたいけど、ね、やっぱちょっとその食べるものだと ね怖いなって思っちゃうから、っていうのは絶対それはもう分かるんですよ明白に、うん、その LINE 知りたいんですよ。そう絶対見てるオタクの人も何をあげれば分かんないって迷ってる人も絶対いるから、これだけはダメだようなプレゼント、まあ逆でもいいですよ。これは嬉しい、その気持ちの軽さ的にもみたいな、うん、これは何本あってもいいなみたいな。それファンレターはねいくらいただいても嬉しいし、はいはい、私が、まあ、あのめっちゃ普通に日常で使って喜ぶのはスタバのカード。あースタバカードね、リアルだな。スタバカードめっちゃ嬉しい、めっちゃ行くから。それ誰でも喜ばれるんじゃないですか、スタバカードとかそういうチケット系、まあアマゾンギフト券とかね、まあ、金券だからうんって思う人もたくさんいると思うけど、結局はそのいらないものもらうよりもこっちが選べた方がいいから。じゃあこれ永遠の論争である、うん、花ってどうですか。あ花ね嬉しいんですよ、うん、嬉しいんですけど、そのすごく大きい花だとやっぱ家に飾りきれないんですよ、一人暮らしだったりすると、まあ、花瓶がなかったりもするし、ね、そう、そもそもそうなんですよね。そう持って帰るのもきついじゃないですか。そう持って帰るのも大変、大きい方のさ大変だし、で今でこそ私最近植物とかお花とかに結構家で育てたりとか、うん、そういうものに今でこそ結構目が行くようになったんですけど、その10代の頃は別にお花に興味ないとか、そうだ、そうだったらあの美味しい何かをくださいって思ってたし、うん、そうだから花むずいっすよ、ね、基本は個人でもらうのはあれだけど、うん、集団でもらうのは記念としていいかもしれないけど、やっぱでもスタンドフラワーとかもらっても板だけ持って帰るし、やっぱり、ねまあ、気持ちその場の気持ちをいただくものかなって感じはあります、ね、そうだね。そっかスタンドとか立ててもらうのすごい嬉しいですよね、うん、けどだからちょっと数本だけしか持って帰れないとか、うんまあ、だから花はそのやりすぎなければいいと思うんですね、うん、あとはこうなんかこうオフィシャルな感じでスタンドフラワーみたいな、うん、はやっぱ嬉しいいいってことですよね。すごい嬉しい。でも今思い浮かんだんですけど、なんすかなんすか、前イベントを若い時やってた時にプレゼントでなんか出演者の女の子が叫んでて、うん、どうしたのって言ったら、
ぬいぐるみに盗聴器入ってた、ね、あーこれまたホラーだ、まあ、入ってた入った ありますよね。でもね、しかもすごいいいと思ってたファンの人から定期的に結構大きい、あ、まあ買ったら2万ぐらいするんじゃないみたいな、うん、その子が好きなぬいぐるみになって、なんかみたいな調べてたら出てきました、ね、ホラーホラーホラーだ。それはね、だからぬいぐるみはやっぱそういうことがあったりする可能性があるから、あの私たち当時はやっぱりその全部調べてからのが届いてたので、だから盗聴器とかも全部ぬいぐるみとかあればチェックされてから届いてたので、うん、そういう心配なかったんですけど、でもぬいぐるみ嬉しいけどたまるんですよね、家に。たまるたまるたまる。どのキャラクターが好きっていうと、やっぱファンの人ってそれをいっぱい買ってくれるからかぶっちゃったりとか、あとやっぱぬいぐるみって場所取るから、うん、結構あの家にもね、まだね実家にめっちゃあるわ私、うん、当時もらったぬいぐるみ。どうですか、花とぬいぐるみだったらぬいぐるみの方がちょっと嫌ですか。うわー、いやーでもね、どっこいだと、どっこい、ぬいぐるみ嬉しいんだよな、でも、うん、嬉しいのは嬉しいし、嬉しい、飾りたい時もある。そうなのそうなの、今ハマってるって。そうなの、なんかちょこんと置けるサイズ、すごいでっかいのはやっぱり場所取るからですけど、うん、なんかねミニサイズだったら、そうそうそう、家のなんかポンポンって置けるじゃないか、インテリアにはなる。そう、いや嬉しいんですよ。でも僕が最近その聞いた話で、今人体に IC チップ入れるじゃないですか、はいはいはい、あ、うん、入れるんですよ、こういうとこにチップ入れて、これでドアのキーが開いたりとか、うん、スイカみたいに改札通れたりとかするんですけど、ね、その IC チップって本当に5ミリぐらいなんで、はい、これあの普通に何ですか、衛星とつながれるレベルのものなんで、まあ今はね、だから例えばその小さいぬいぐるみにその IC チップがちょんって入ってたら完全に家どこか分かるんですよ、持って帰ったら、まあまあ、怖い、まあ、そうだよね。だからそういうこと考えたらもうぬいぐるみは僕アウトなんじゃないかなって。まあアウトだね。例えばですけど、その目とかが黒いじゃないですか、その中に入ってたらもう調べようがないというか、目だ、目ですからね、ただの。まあね、はい、ぬいぐるみの目が IC チップそのものだったりする可能性もあるわけですよ、うん、まあ、丸くしてね、え怖いよ。でもまあ今はもう小さくなってきたからありえる話だよね。ありえますよ、だって1センチ以下ですから、うん、で家特定されるわけじゃん、ありえるありえる。 GPS ですぐもうスマホ開いたらピーって出る、今止まった、ここにいるんだ、ここにいるんだ。ね、でもね、そんななるまで何かに執着しちゃダメ。いやでもそんなことしてまでそんな誰かにダメよ、依存したら。いやだからワンチャンね、その金券っていう話もしましたけど、うん、そういうカードにももちろん IC は入ってますから、まあ、入ってるから、もう危ないんですよこれも。もうそうね、はい、だからもう使ってペットしてなきゃいけない、そう、その帰り道スタバカードも、だってスタバカードの中に埋め込めないんです。いやだからもしかしたらそういう技術があるかもしれないです、すでに今後あるかもしれないんで、いくらでもっていう話なんで、はい、プレゼントに関してはもうだから結構もうもらわないみたいになってきますよね、うん、思うと。そんなこと言われたらもらえなくなるよ、怖いよ。でもそんなことする人たちじゃないって信じたいじゃないですか。そう、そのとおり、応援してくれてる人たちをさ、なんかそんなことする人たちかもしれないって疑いたくないし、いやだ、でも怖いね。うん、でもやっぱみんな一瞬で頭おかしくなるから、オタクって。そう、なんなんですか、えなぎさんのオタク頭おかしい理論。オタクが頭おかしくないと思います？いや、そう、いや、僕はおかしいとは思わないですけど、えなぎさんが言うと妙に説得力があるから、やっぱりプロオタクですから。異常者の集まりですよ。そうなんですね。行き過ぎるオタクの方たちはちょっとやっぱりあの恐怖を感じる。うん。うん、そこは。ありがたいんですよ、オタクの方たちがいてくれるからこういう業界とかね、アイドル業界盛り上がって応援してもらえて嬉しいなと思うんですけど、やっぱりその所有物に従うような感じの応援の仕方はちょっと違うんじゃないかな、まあね、現役の時にすごいなんか嫌なオタクとかいました？いたよ。いたんだ。いたんだ。だってさ、やっぱその誠みたいな、そう、行き過ぎちゃダメなんですよ、やっぱりその家に来る人とか、 あと手紙でもう私がもう彼女の手で送ってくる手紙を、すごいな。でもインターネットに彼女の手でブログ書いてたな。書いてた、はい、ブログ書くぐらいはいいですよ、うん、多分それをね、私にその私がもう彼女っていう手でファンレターを書いてくるとかさ、まあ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 、いいんですよ、いいんだけど、いや違うからねってツッコミながら読んでたし、うん、やっぱそういうところまで行かれると応援の仕方がちょっと違うよって思っちゃう。そのもう自分のものになっちゃってる、まあね、その人からしたら。そういう人たちにエネルギーを与えてたとはいえ、もう脳内がパラダイスになっちゃう、ね、脳内パラダイスね。だから
なんかやっぱりこれ不思議な関係だなと思ったの、うん、今聞いてたことから、はい、アイドルとオタクの関係って、うん、やっぱ絶対になくてはならない関係性じゃないですか、うん、だってお客さんだしね、それがなかったらそう成り立たない、うん、でもやっぱり全然違う種類の人間なんだなっていうのは今聞いてて思いました。なんかやっぱどこかこう溶け合ってるイメージだったんですよ僕は。アイドルとそのファンの方、オタクの方っていうのは、うん、でもやっぱ話聞いたら全然思考がやっぱ違うんだなっていう。基本的にもだってじゃあ一族の姫とグミぐらい違うあ、まあそうですね、本来はそうです、ね、まあ、地底アイドルとかの人は置いといて、おたさの姫みたいなの置いといて、うん、じゃあ当時のモーニング娘。とファンなんかもうね、その他大勢もうグミアリのレベルですよ、いやいやいや、オタクのアリ人ですらないです、アリです。いやそうね、だからそのやっぱり恐怖を覚えさせるようなことしちゃいけないと思う、応援してるんだったら、うん、そうですね、まずね、うん、純粋にありがとうって思えるレベルの応援がやっぱり本人たちにも力になるし、うん、けどちょっと怖いよって思うような応援の仕方はあんまりなんかよろしくないんじゃないかなと思うかな。ちょっと聞きたいんですけど、うん、へなぎさんってプレゼントとかしたときありますよ。あるよ、今までしたプレゼントで、うん、これは俺やったなみたいな、言うそれ、言う、ちょ教えてくださいよ、あの伝説になってるのが一回あるんですけど、何あげたんですか。金、うん、金の何延べ棒、金はうわこれはよくまだ未だに言い伝えで、資産価値ですよ、ただ。そうだから当時のその子がまあお金があんまりないみたいな、はいはいはい、だったので現金とか金券を渡すのは NG だったんで、うん、誕生日何あげようかなって思った時に人と違うものをあげたいから金屋さんに行って、はい、金をもう何万円、当時でも10万以下、5万以上ぐらいの、まあ、の金を買ってあげたのよ。そしたら、まあ、指輪みたいなここでパックに入るから、はいはいはい、これちょっと今日プレゼントですって言って、はい、何指輪か、え、何何指輪みたいな、何言ってた、出して金ですってで、それあげてるのをファンの人とか見られて、ざわざわ、ドン引き、ざわざわへなぎ金みたいな。でそしたらその子も、ええー、ちょっと運営さんに確認してるねっつってわーって言って、そこの責任者が、あ、へなぎくんね、どう思うみたいな、金ですかみたいな、うん、じゃあ聞くねっつって、あなたはこの金を売りますかって、売れるわけないじゃないですか、じゃあもらってください。ああ、なるほどなるほど、そう、え、どういうことどういうこと、だから要はその金をその子はお金にするか、お金に、まあ、しないような子、まあ、してるかも分かんないけど、うんうん、もらい物としてずっと大切にするのか、うん、金だからちょっと売れますよねみたいなんじゃないよね、みたいな、あ、だったらあげれますよ、そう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 、それ何年前ぐらいですか。6年7年前ぐらい、今当時から金倍以上っすよ。え、あ、じゃあまだ取ってあったらその子ぜひ。今 1g だって9000円近いですから。じゃあやっぱポケモンカードか金か、やっぱ隕石か。隕石、隕石、ありがとう、うん、ありがとう、ありがとう、いやいや、いいから宇宙村はすごい好きじゃん、宇宙村、うん、でもやっぱそういうことは経験がありますね。すごいな、金か、伝説だわやっぱヘナギさん。あとはやっぱカフェで出勤とかしてる時に服ないんだよねって言った瞬間に、わー109とかにわーって言って、その人が、いや近くの人に何好きブランドみたいな、あ、服それね、メモして、うわー言って109でうわー買って、うわーってあげたりとかしてたよ。したした、伝説だヘナギさん、すごいね、うん、でもすげー話聞いた、すげー話聞いた、やっぱ当時から飛んでましたね。いや、さすがっすね。ちなみにその日ドンペリを4本下ろしました。はい。え、なんで自分に？いやいや、その後誕生日だったんで。あ、その子に？ドンペリ4本持って、ね、ウェイってやってる画像が今第どっかにネットのどっかに転がってる。もうさ、さすがだな。オタクをしっかり楽しんでたんですね、めちゃくちゃ。まあ当時はやっぱりエネルギーがありましたよ。じゃあこのさ、私たち出会った。からのヘナギさんはさ、そういうワクワクしてるヘナギさん一切見たことないよね。ワクワク、もうある程度落ち着いてしまった、落ち着いちゃってるもん、はい、いやー尖ってたよ、ライブしたりとか。そうそう、面白かったのは、まあ、そのこれも多分メンバーに嫌われてたと思うけど飛ぶじゃないですか、はい、で、あの柵の前に落とされるんですよ、はい、ライブしてたら、はい、落とされたらもう出禁で、あのライブハウスの外にもう連れて行かれるんですよ、はいはい、当日券で入るんですよ要はじゃあで、そっか、前売りで買えない
なくなってる。いやだからもう出禁だから追い出されて、はい君もうダメだよ、うん、うん、じゃあ帰ります、お疲れ様です、うん、ちょっとこいつけんでって入ったら3曲目に間に合うわけでもう一回わーってやったら、いやお前じゃんみたいな、ね、またお前じゃんみたいな、お金の無駄遣いだよだでも出禁じゃないから、はいとりあえず出てね、あまたまた、えまたお前みたいな、もうステージもみんなまたお前かすごいね、面白いっすね、話やってることが普通じゃないの。3回統一権で入りました、その日、ね、でその後こっぴどく怒られましたね。そりゃそうですよ。いや今運営側やってて、そういうオタクいたらどう思います、うん、あ熱量がすごい自分もやってたから分かるけど、ね、でもそこまでやれる人いないもん。いや今そう逆に寂しいですよね、そんぐらいの人いてほしいですよ、ね、いてほしいけど、やっぱ禁止行為はしないでほしいな、ね、しないでじゃあ。いや禁止じゃなかったもん。あそれが、うん、あ別にダイブ、ね、モッシュ OK だったもん。ということで、はい、オタクの皆さんこれを見て、はい、もし参考になることがあったら参考にしてみてください。基本オタクはポジティブでいた方がいいです。ただそれだけ、ね、人の悪口とかもうネガティブなこと、あとはもう自分中心のことをもう本当にそれはやめた方がいいです。人としてね、オタクとしてじゃなくてね、みんな大人になった人として OK なことであれば OK です。そうそうそう、 OK、はい、OK です、ね、応援される側も OK です。はい、ありがとう、はい、ありがとうありがとうありがとうひまわりベーグルパンパンスマイルモーニング、チャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。